中央区は江戸の起こりからずっと一緒に歴史を歩んできている町で、その頃日本橋は大変多くの人が行き交うことによって商業で発展してきた、そういう町であるということから、やっぱり中央区としては商業の振興にしっかりとこれに力を入れて、来街者の皆様や住んでらっしゃる方に喜んでもらえるようにしたいっていう、もう切なる思いでございます。今日から、11月の12日までの間、この観光商業祭り開かれます。区内にはあまたの商店がありますし、同時に6つも百貨店が、こういう区は他にどこもございません。それからあと劇場も3つ、これはもう街の中を皆さん歩いてくださいよってもう声をかけているようなもんですから、この秋の時期ぜひ回遊をしていただきたいと思います。特にプレゼントも豊富に準備してまして、ハロウィンのこと、それから区内商店街からのプレゼント、それからアンテナショップが実は20以上あるんですが、今回19のアンテナショップが参加をしてくれて、スタンプラリーを行います。これも歩いてみるとものすごく楽しいことだと思います。そのようなことで、あとはこれが周日を飾るものとしては、これは日本橋で行われますが、中央区、東京真ん真ん中、味と技の大江戸展、これは三越さんの日本橋の7階の会場で開催をされます。で、感じ取ってくだされば幸いでございます。改めまして久保田社長、それから柴川さんに、重ねて御礼を申し上げ、またこの今日お集まりの皆様、八重洲地下街の幹部の皆様にも心から感謝を申し上げまして、私のお礼の挨拶と、それから皆さん大いに楽しんでくださいというメッセージとしてご挨拶をさせていただきます。